こんにちは。NPO 台湾を応援する会です。ただいま当会ではクラウドファンディング台湾ダーカルタを台湾の幼稚園へ届けよう。让来家第一百呀上告叶体恒という計画へのご寄付を募集しています。こちらの QR コードもしくはこちらの URL よりアクセスしてください。台湾ダーの台湾語カルタは楽しんで台湾語ローマ字を学ぶことができるしっかりした大判のカルタです。台湾ダーと可愛い動物たちのイラストがいっぱいの全68枚です。台湾語はすべて7音節に揃えられていて、思わず口ずさみたくなるリズミカルな文章になっています。台湾語は専門家の方々の監修を受けています。台湾のかけがえのない文化の一つ、台湾語。台湾語の存続、発展のためには、表記法であるローマ字の普及が欠かせません。未来を担う子どもたちと子育て世代が楽しみながら台湾語ローマ字に親しめるカルタを、ぜひ皆様のご支援で作らせてください。生産したカルタのうち6400個は無償で台湾の教育部へ納品します。そしてそこから台湾全国の幼稚園へ一つずつ配布される予定です。また、うち500個は廉価でウェブ販売され、より多くの方へ台湾語カルタをお届けできる計画となっております。このクラウドファンディング計画はリターンなしのプランにはなりますが、日本在住の方にもご参加いただけます。期限は4月1日金曜日の深夜となっています。目標金額の達成にどうかご協力をお願いいたします。日本在住の方はクラウドファンディングサイトで返礼なしの寄付のみプランの中からご選択ください。こちらのバナーが目印です。クレジットカードで決済が可能です。また、直接銀行口座へご寄付をいただくこともできます。その際、備考欄にカルタと書き添えていただけると大変助かります。口座情報はご覧の通りです。どうか皆様のお力で台湾の幼稚園の子どもたちへ台湾語カルタを届けさせてください。よろしくお願いいたします。